はいどうも、タモさんです。カソンです。じゃないよ。はい、2回目の対戦動画投票です。まずタモさんが使うのは、はい、これでわかるかな。はい、わかりませんね。スリーブをはい、大山真さんといえばサイリウムの色が青と白ということで、関係ないやろそれ。いる請願デッキでございます。頑張ってアルティメット出します。対するカスさんは、じゃあ俺は最新の音アンティークでアンティークデッキでございます。じゃないわ、行こうか。じゃあさあ、じゃあお互いのデッキを肩のシャッフル。はい。しゃあ来い。せーの。最初はグーじゃんけんほい。じゃあここでじゃあ先行でせーのデュエル。出る。じゃあ俺のターン。はいドラゴンマネーいきなりか。カード落とすカードもやばい。やろう、めっちゃ強いやろ。そう。手札がビビってたわ。ブルーアイズとオルタナティブはいを手札に変えます。はい。で青決めの乙女召喚でエンドフェーズ時墓地の、ホワイト・オブ・エンシェントの効果発動、はい。デッキからブルーアイズホワイトドラゴン特殊召喚します。うわ。どうぞ。はい。俺とターンドロー。カットで。はい。じゃあね。じゃあ俺は手札からアンティークでフォートレス発動。そしてフィールド魔法をセットしてギャラクシーサイクロン。このフィールドカードを破壊してセットしたカードを破壊してデッキからアンティークカードを手札に加えるよ。特殊召喚するよ。どうせあれやろ、特殊召喚ワイパーン。これの効果でアンティークカードを手札に加えます。はい、カットお願いします。よし、じゃあ通常召喚してないんで犬600 4枚融合もう出てくんの。犬を召喚アンティークワンキルちゃん。大丈夫。これ発動できへんもんな俺。カーチャーター。じゃあアタックでいいよ、1500。アタックでいいよ4500。ターンエンドで強い。ドロップ。じゃあ手札のブルーアイズ見せて。おっと、じゃあ手札からどうぞ。いいよ。どうしよっかな。こうか。はい。返します。うわ乙女召喚。ー、はい。やばい、強すぎる。チューニング。9レレベル9。どっちがいい？それはもう選ばしてるわ。それはやっぱり銀龍。プリットドラゴン。全然聞いてない。この人話聞かん。終者総帥。強い。こいつって融合召喚だけ。ああ、そうやで。マジかよ。オルタナティブドラゴン。強い。死んだ。大丈夫？大丈夫やね。3000。はい。 2500。はい。あ、ドローできるんだ。うん、できる。何枚？ 1枚。エンド。ドロー。じゃあ俺は手札からはい。アンティーク固まると強い。発動。
カタバルトから。はいチェンガクもありますね。リアクタードラゴン。いいよ。もう一枚はチェワイバーン。ーンいいよ。ワイバーンの効果で犬を持ってきます。はい OK です。じゃあここでリリースして開けます。はいどうぞ。通常召喚はい600だ。600。あと1300かな。融合召喚。いいよ。2匹2匹目。アンティーク。じゃあね出しますよ。はいどこにある？あれないんちゃう。おい嘘やろ。おっとおっとエクサにいない、さあ行方不明だ。あった。ありましたありました。はいいいよ。じゃあアンティークアタック。ありがとうございました。ありがとうございましたはいはい結構ポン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 ですね。手札が事故ってた。なんてこと思った。マフナさんのスリーブまさかそれそれはあかん。ちょっち売れたけど俺が言えよ。はい、ありがとうございました。